体工学という名前で、こちらの写真にあるようなちょっとですね、ゆるふわな感じ の, あのロボットの、開発をやって手掛けております、会社で、代表をやっております青木と申します。よろしくお願いします。今日はですね、会社の紹介とですね、それからこちらに あるボッコというロボットなんですけれども、今日は、実機も一応あるんですが、こちらの紹介などをさせていただきたいと思います。で、僕たちがですね結構注目しているのはですね、こういった最近スマートフォン向けのIoT プロダクトみたいなものが、たくさん出てきてですね、IoT っていう言葉をすごい、皆さん嫌ということに耳にしてうんざりしている人も多いんじゃないかと思うんですけれども、こちらは、海外の製品なのですが、家電を、ネットワーク経由でコントロールできるようになったりですとか、あとは家の中のさまざまなところにセンサーがついて人の活動をモニターして、それを、クラウドに上げてくれるみたいな、サービスというのがものすごいたくさん出てきています。で、私がですね普段から、非常にこう疑問に思っているのは、ここIoT のすいません、ありがとうございます。IoT の、プロダクトっていうのがいっぱい出てくるんですけど、こういったものにどうやってアクセスするかというと、全て基本的にはこうスマホだったりとか、あとはこう壁にあるようなパネルですね、そういったものを、想定していたりしてですね、そうするとこう家の中で暮らしてる時にもうスマホが手放せなくなってきてしまうんじゃないかと。でスマホが手放せなくなってしまうと、なんかもう家族で家にいるのに、みんな自分のスマホをそれぞれが見ていて、全然家に一緒にいる意味がないみたいな世界になってきてしまうんじゃないかということを、すごく、心配しています。で、そういった状況でロボットっていうのが使えると、スマホっていうのはあくまで個人のためのツールなんですけども、ロボットは、ロボットが喋るとそれはその場にいる人の間で自然に共有されますので、ロボットが喋っていろんな情報を喋ってくれたり、ロボットで何かいろんなものをコントロールするみたいな、いわばインターフェースの役割をロボットがしていくことで、こういった問題が解決できるんじゃないかなということを考えています。で、日本でもスマートホームというのが非常に、去年あたりからですかね、大手メーカーもスマートホームと銘打った製品をたくさん出し始めておりまして、でそこ実際にこれ販売されている家のリビングの壁なんですけれども、もうなんかひどいありさまですよね。でもう全てこう給湯器だとか、太陽光パネル、蓄電池、エネファームとか全てが別バラバラのメーカーがバラバラのデザインルールで、パネルを作っていて、それが、ごちゃっとこう、これリビングの壁なので、このなんか、こう奥の方壁のパネルを開けたら、配電盤開けたらこうなっているとかじゃなくて、毎日こう目にするリビングの壁が今こういう風になってきてしまっていると。で、僕たちはこういったものが
ロボットを通じたこう音声のインターフェースによって、まあ、より便利に、使いやすくなっていくんじゃないかなということを、考えています。まあ、やっぱりこういう、パネルに囲まれた生活よりもなんか可愛らしいロボットがいてくれて自分の言うことを聞いてくれたり、自分に必要なこと、例えば今日雨が降るよとか、今日朝予定が入ってるよとか、そういったことを教えてくれるという生活の方が皆さん楽しいはずなんじゃないかなということを思っています。で、まあ、上記のよう今お話しさせていただいたように、まあ、ロボットのユーザーインターフェースっていうのが これから、まあ、IoT と呼ばれているようなプロダクトがたくさん出てくると必要とされてくるんじゃないかなというふうに考えています。で、今、販売しているボッコは、まあ、中で小型の PC が走っPC のような、まあ、OS のある基板が、入っていますので、Linux を搭載していて、いろんな僕本体の中のアプリを更新していくことで音声認識でしたりとか、あとはこう天気を教えてくれるとか、毎日ニュースを教えてくれるとか、そういった使い方が、できるような、設計になっていまして、まあ、将来的にはこういろんな家電と連動したり、家と連動したりするようなインターフェースになってほしいなという願いを込めています。はい、でちょっとここまで、まあ、僕たちが、やりたいことみたいなところをちょっとお話しさせていただいてたんですけど、ちょっと、製品の紹介の映像をぜひご覧いただきたいと思います。家の中に置いてあって、家でずっと留守番をしています。小学校から子供が帰ってくると、ボッコと連動した Bluetooth の、モーションセンサーがですね付属しますので、そのセンサーをこう扉とかにつけておいていただくと、センサーが動くごとにスマホに通知を送ってくれます。そうすると、あ、うちの子帰ってきたなみたいなことが分かるということですね。でそれを見て お父さんがこうボイスメールをスマホから送ったりですね。お帰り早かったね。でお子さんの側から録音メッセージを録音して返信することもできます。でこういうやり取りのメッセージ字のログというのは、僕専用のアプリの、LINE のグループチャットのような、画面で、自動的に共有されます。まあ、こういうふうに家族がつながってもっと楽しくなると。大人同士だと LINE やメッセンジャーなどで、やり取りするのは非常に簡単だと思うんですけれども、やっぱり家族にいる、スマホを持ってない子供とかお年寄りと、まあ、そういったコミュニケーションができたらもっと楽しいだろうなということで、開発が始まりました。で現在ではですね、DMM ロボットというですね、ロボットの販売をしている、DMM さんのサイト内で、主に販売をしております。7月から出荷がスタートしております。でそれから、キックスターターでもですね、3月から4月にかけて、海外向けの販売を行いまして、まあ、もしかしたらここでも支援してくださったという方がいらっしゃるかもしれませんが、先月の、終わり8月終わりからですね、こちらも出荷を始めております。はい。で、まあ、なんか10人ぐらいの、チームでやっています。すいません、あと何分ぐらいですか？あと1分。お、短い。で、他にですね、こういったコナシという、Bluetooth を使ってスマホとつながるこうデバイスを簡単に作ろうみたいな、キットでしたり、あとは、まあ、猫耳の開発もやらせていただいたり、あと先ほど話に出たのはココナッチというですね、まあ、手のひらサイズの、
ソーシャルロボットというのも製品化しております。あと今、現在製品化の準備を進めているのが右上にあるアイドールというですね、デスクトップサイズの踊るフィギュアになります。Who can dance, make jokes, and say greetings along with the sounds that are played. My height is about 15 centimeters, palm sized. I have 10 joints in my neck, arm, shoulder, waist, leg, and I have 15 micromotors and speakers at the base of my feet. You can control my movements with the smartphone app. Hey!毎日楽しめる、いわゆるフィギュアと同じような使い方なんですが、それが実際に動いてしまうというのを目指して開発したものです。いわゆるカラクリと似たような機構で関節ごとに、ワイヤーがついていまして、モーターなどは全て下 の, 台の中に入っています。でこういったロボットが、毎朝こう自分のお気に入りのキャラクターがその声で起こしてくれたりとか、いろんなことを教えてくれる。もうすぐ家出ないと間に合わないよとか、帰ってきたらお帰りって言ってくれるような、そういった世界っていうのを作れたらいいなというのを思っています。以上になります。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。もう学生の頃からですか、ね、会社始めたのは。そうですね、この会社は、私が一回、社会人になって、もう一回大学院生に戻った時に、学生の時に始めた会社です。そんな立ち上げ、開発だけじゃなくて会社の立ち上げなんかもされた方ですので、ぜひ会場から学生さんなんかの質問があればよろしくお願いします。いかがですか。はい、どうもご講演ありがとうございます。とてもユニークなばかりで楽しかったんですけども、ああいうふうなロボットっていうのをこう発想されるときっていうのはどういうふうなシチュエーションといいますか、なぜああいうロボットを作ろうと思われたのかっていうのが、最初に講演されたのは分かりますけど、はい、最後の商品の4つとかですね、はい、どういう心境をされてるのかなっていうふうな、ぜひその辺の秘密がありましたらお願いします。はい、私はもともと仕事ではソフトウェアの開発をやっていて、今作ってるロボットも、専門家の先生に言わせると、これどこがロボットなんだって言われることも怒られることも多いんですが、私が最初にロボットを作ってみようと思って、ホビースト向けの その二足歩行の、ロボットを買って、家で動かしてたんですが、子供がですね、そのロボットを見て「こんにちは」って言って腕を握ってウィンウィンウィンってやったら、ギアが壊れちゃったんですね。はい、それがすごい衝撃で、こういう小さいロボットが人間と一緒に暮らせるんじゃないかと僕は思ってたんですけど、全然無理だってことが一瞬で分かってしまったので、こうどういったロボットならこうなんか乱暴な子供だとかですね、と一緒に遊べて、今子供と一緒に遊べるロボットってあんまないと思うんですよね。はい、なので、でも実際ね、家に使う時にはそういった観点っていうのもすごく重要だと思いますし、あとはなんか充電がそんなに、持つ、充電そんなに長く持たないっていう問題も今すごくありますし、なかなかこう一緒にロボットと一緒に暮らすと楽しいなって思う瞬間ってあんまないと思うんですけども、そういった
そういうのがどうやったら作っていけるかなというのを考えている感じです。はい、ありがとうございました。はい、他にございますか。よしでしょうか。はい、それではどうもありがとうございました。ありがとうございました。